焼きおにぎりまみれ。滝のような汗をみんなで作ろう。さあ、おあー、ダメだ、出ね的にはめっちゃいい生地。T シャツ交換する？やだ、わかんね書く気がなくなった。この人ついにこの人書く気なくなった。これはマイナス点ですね。さあ、一滴の瞬間、はい、あ、来た。これで2リッター。現在の汗約 0.5ml といったところであろうか、エースである佐藤直樹の奮闘もまるで歯が立たなかった。ついには鳩を追いかける始末である。彼らはどうやって2リットルの汗をかこうというのだ。そして彼らもはや日陰で寝転がり汗をかく気もないのである。そしてあちらを見ると後退地から帰ってきた2人の男がいた。夏場に長袖長ズボン。どうして彼は上も下も七分丈なのだろうか。2人は何か言い争いをしているようです。そして七分丈の佐藤、おっぱいを伸ばしています。またおっぱいを引いて放つ。ただいま1時間経過しました。これはコットンならめちゃめちゃ余裕だそうなんですけど、麺だからさ、つまりもう無理だよ、麺だもの。彼は麺だとできないというレベルですね。汗は出ないよ、麺だもの。汗が出る出ないは麺関係ないと思うんですけど、だもの。あとずっと思ってるんですけど、皆さん汗をかく方法間違えてますよね。汗かく気ないもんね、あんまり。コットンさえあればな。コットンかポリエステルあればもうすごいよ。直樹、その上の服は何？綿？コットン？ほら、ジンのやつは？ジン、そう、本当に綿 100？ 麺100。紛れもなく麺100。麺はダメだよ。これで調べて綿があれだったとしたら、まあ確かにそれは考慮しなきゃいけないね。先ほどからコットンならいけると豪語していた松岡君、コットン 100%。 これはひどいわ。やられたわ。完全にこれは一杯食わされた。あと1時間もないですよ。この領事大福作れないんでただ飲むことになりますからね。いやもう無理でしょ。だってこれ少ないわ。コットンならいい。あんたずっとコットンの服着とんのや。嘘だね、これは。麺じゃないかも。麺かも。ユニクロでシルク 100% の服使ってるわけねえだろ。綿です。ほら、コットンじゃない。コットンイコール綿です。で、うわ、これなんかすごそう。調べたらね、効率よく汗をかくことが分かったよ。半身浴って書いてそういうことじゃないから全然。ある。砂？お出るね。出た？出る。やっぱこの生地、何？コットン。俺はコットン。綿やられたわ。綿マジで。コットンだよ、結局は。全員同じ素材。先ほどまで眠っていた両チームもここで挽回しようと必死に走っております。これでも今んとこの頑張りを見る限り1番が多分直樹だね。2番が汗の量的にユラかな。頑張りを考慮すると両チームが3位かな。でこのコットン言い訳男が4位だね。圧倒的にコットン言い訳男がたまんなかったら全員でどうのこうのって言ってましたけど、努力次第では頑張ってる人にはこれ塩大福食わせらんないですよ。よっしゃ。その頃ゴミです。この男ゴミです。この頑張ってる後ろにさ、ジンが寝てるのがさ、すげえ嫌な絵だわこれ。約1時間半。おー、いいね。いいね。一番いいとこユラの頭で撮れてなかった。いやでもおー、いいね。ここに来て今ランキングが入れ替わりました。ユラ1位、直樹2位、両親3位の1人どこ行った焼きおにぎりランキング4位どこ行った。ああ、いいね。初めより全然溜まってる。このさ、空見てたらさ、微生物みたいなやつが終わってさ、あれどこ行ったって言ってこっち見たらもうあったこれで追ってったらさいや走れおめえは。
直樹がいつもやってるさ、体験振り回して敵を倒すやつやってよ。そこら辺にエイリアンに囲まれて、今から100人切りします。ああ、そうエイリアンいう感じ。100人切りします。とどめさせた。出しましたね。あ、敵が現れた。やばい、直樹。今度はサボテン男です。でっけ、そんなでっけえ。いや、あのさ、倒したらこっち見なくていいかもしれない。カメラ撮りました倒し方。いちいち。一回片足を切り裂いて倒すじゃないですか。人巻き込んできた。巻き込んできた。なんなん。おおすげえ。すごい。おーいいね。取れる取れる。残り時間1分30秒を切りました。5、4、3、2、1、終了。服はゼロ的。一箇所なんかすげえ水っぽいとこある。直樹は出ません。最後の一絞り。出ないですね。あ出る。お、中央林間ちょっと出ている。出る気がしないですね。もう出る気がしないですよね。もうはい結構出た、 2時間の格闘が終了しました。今日見る人気をつけてください。これが2時間分の成人男性4名の汗の結晶です。ということで4人のうち誰か1人を決めます。いやいや視聴者の皆さん、俺ばっか痛み見てないですか最近。思いません？ちょっと偏りないですか動画に。これしょうがないねこれしょうがない。だってこれに関してはダメっすよね。いや決めてくんね。答えしなくていいんでしょ。答えにしなくていいの。毎回これをもうボラギノールかも。とりあえずあげて。塩焼きそば。味付けあそんな簡あれ単にのみ。具なしで。具材なしで。具なしいやそりゃそうでしょ。だからそれで炒めある。薄いかな。じゃあ塩焼きそば変な汗かいて。いや今言ってんじゃん。今足せんじゃん。足すってなんだ。なんで俺食べんの？俺食べんのになんで出すんだよ。以上焼きおにぎりはい明日焼きおにぎりまよりです。